おはようございます。速稼塾の久保です。2019年最後の更新通知になります。速稼塾塾生の皆様、そして一般公開動画でね、この動画をご覧の皆様、本当に今年もお世話になりました。心残りでもないんですけども、最後の日にですね、 YouTube の紹介をする方がちょっといなかったというかね、この YouTube 紹介してくださいって方がね、今日はないんですよ。残念ですね。やっぱりね、出してほしかったですね。もちろん私の方で勝手にピックアップしてリリースすることもできたんですけども、まあ、最後の日はですね、私の放送したいことを放送しようかなと思って、速稼塾のね、誰でも金持ちになれるという動画をこちらの方一般公開で上げさせていただいております。こちらの更新通知の方にはね、つけておりませんので、もしよろしかったら探してみていただければと思います。この速稼塾の更新通知の誰でも金持ちになれるっていうのは、まあ、速稼塾塾生さんではなくてね、塾生にこれからなろうかなと思う人に向けたメッセージでございます。だからちょっと多少厳しい内容とかを入れていて、まあ塾にね、入ることを煽るような内容っていうのは入っておりません。これはいつもそうなんですけども、自分には無理だと思ったら入んない方がいいですし、私もですね、塾生さんの中の一部の方が資産を大きく構築したからといって、その人を祭り上げて私のおかげですっていう風なね、そういう気持ちは全くないんですよ。実績を出した方はどちらかというとその人の力量で出したと。実績を出せなかった方は私の伝え方が悪かったのかなというふうに自己否定することによって、私自身も速稼塾のね、塾生の一人としてこれからもね、学んでいこうとするだけでございます。くどくどとね、いろんなことを申し上げてもしょうがないんで、2019年の皆様への感謝をこのね、一言で感謝ということでね、まとめさせていただくのは申し訳ないんですけども、そういうことをお伝えするのと同時にですね、2020年さらにですね、皆様にお役に立てるような情報発信とリスクヘッジについてのメッセージをね、どんどんお伝えしていこうかと思います。私個人的にはリスクヘッジをほとんどしてないような案件、コインっていうのがあったりとかですね、もう一つ、どうも矢野さんありがとうございました。本当に毎日のようにね、こちらの方に来ていただきまして、ご覧いただきました。矢野さんに本当に、励まされたところが多いです。本当にね、なんですかね、視聴者さんはそれほど思われてないかもしれませんけども、このね、コメントがあるということとかと、あとね、この今ライブ放送4人でついてるんですけども、この4人の方が私のメッセージ受け取ってくださってるんだっていう恩はね、ものすごく感じるわけなんですよ。今5人になりましたけども、アンディさんも本当ありがとうございました。Facebook の方にもね、コメントいただいたりとか、十分返せない面があると思いますけども、いつも見識豊かな、それから配慮とね、愛情に満ちたコメントの方に励まされて2019年乗り切ることができました。本当にありがとうございます。2020年もね、先ほど言いかけたんですけども、皆様の少しでもお役に立てるように情報発信をしていこうかと思いますので、よろしくお願いします。私としてはですね、情報を受け取ってくださっている方が皆さん恩人ですんで、何か恩返しをしたいなというつもりで、今日も明日も明後日も来年も放送の方しっかりと死ぬまで続けていこうと思いますので、よろしくお願いします。それではありがとうございました。失礼します。